はい、今回はプラチナ隊で45連勝を達成した今最も強いと言われている戦闘機の最終構築、結論構築をご紹介していきたいなと思います。で、対戦相手の方がトライブリゲードの構築なんですが、レスキューキャットの展開によってベアブルームを展開すると。で、このベアブルームっていうのは、墓地に送られるとね、自分のデッキから、トライブリゲードマジックトラップカードをサーチングできるんですが、さ、ケラスに関しては無限保養でモンスター効果無効、そしてルガロに関しても小賢しいので無限保養で効果を無効にしていきます。まあ、とにかくこのトライブリゲードとかいろんな構築全部ね、先行制圧をいかに防ぐことができるのかっていうのがすごい重要なので、しっかり防いでいきます。さあ、まずはゴードンの効果によって2枚ドローしながらハーピーの晴れ暴挙を発動させていく。で、ここでね、小賢しいことをするなと、トライブリゲードリボルトというインチキカードを打ってくるんですが、まあ、このカードは自分の墓地のモンスターカードを無条件で特殊召喚して、まあ、それらのカードをね、リンク素材としてリンク召喚するんですが、ここでね、親の顔より見たシュライグがね、出てくるんですが、小賢しいね。で、このトライブリゲードリボルトでね、墓地に送られたモンスター効果発動されるので、このね、ナーベルとベアブルームはまた再利用されるんですよね。これがね、小賢しい。うん。だから2枚のカードをサーチしてるわけですよね、これ。これ、本当に小賢しいね。うん。ただ、ここから戦闘機の強い動きが見せることができるんですが、まずは、ナリキンゴブリの効果によってドローしていきます。さあ、エリアゼロを発動して、エンゲージを発動することによって、強欲な壺用の上位互換であるカードを発動。さあ、アフターバーナーを加えながら、アフターバーナー発動。で、ここでね、ルガルが効果を発動してくるんですが、モンスターカードを墓地から特殊召喚するというね、小賢しい能力を持ってるんですが、サフダーバーナーの追撃の効果によって、エリアゼロを破壊すると。で、エリアゼロが破壊されると、デッキからね、レイを特殊召喚し、手札からロゼを特殊召喚。で、ここでね、今回の目玉のポイントである、IP マスカレーナを特殊召喚、リンク召喚します。さあ、ここで、ウィオーアンカを使いながら、小賢しいシュライグを奪いながら、レイを召喚して、レイをリンク召喚させながら、まずはね、ハヤテをリンク召喚します。で、ここで早手で殴ることによってデッキから戦闘カードを墓地に送れるので、ここでね、ホーネットビートを墓地に送りながらシュライグで攻撃しながら IP マスカレーナ攻撃していく。さあ、ここでメインフィーズ2に持ってくることによって、最強カードカガリをね、リンク召喚することによって自分の墓地に存在しているエンゲージを回収することができる。これでまた次のターンの動きというものがかなり強く持てるので、これかなり強いです。さあ、リンク召喚することによってジークを展開していく。まあ、これはね、相手のカードをウィドワンから奪ってるので、ターン終了時に戻らないようにするためにジークに変換させていく。これ結構重要ですよね。さあ、ここで、マイピーマスカレーナとね、ジークがあるので、ここでね、アクセスコードトーカー狙っていきます。さあ、汚い猫に関してはしっかりとエフェクトベーラーで無効にしていきます。さあ、ここでね、アクセスコードトーカーを持ってくることによって、IP マスカレーナが素材になっているので、相手のね、効果では破壊されなくなりました。さあ、ここでね、ターン終了時に、またこのトライブリゲードリボルとかいう、ね、チートカードを打ってきて、で、まあ、これらを素材にしてね、リンク召喚して、で、ここでまたシュライグが出てくるのかな。で、ここでシュライグを展開することによって、このアクセスコード投下を除外するっていうコンタを見てくるんですが、さあ、最強カード、イーグルブースターがあるので、で、ここでね、ルガルの効果も発動するんですが、さあ、ナーベルの効果も発動する。ただ、ルガルのこの攻撃力を下げる効果に関しても、このイーグルブースターを発動すれば、無敵になれるので、関係なくね、まずこのアクセスコード投下を最強にする。これがかなり強いですね。さあ、ナーベルのサーチは通るんですが、攻撃力ダウンであったり、それからシュライグの除外効果。で、ここね、シュライグが、イーグルブースターを除外してくるんですよね。アクセスコードトーカーには効かないですかね。さあ、ここで最強マルチロールを発動して、ここからですよ。ここからがやっぱ戦闘力の強いところ。マルチロール発動できれば勝ちですからね。さあ、まずはウィドウアンカーで小賢しいカードを奪いながらアクセスコードトーカーで発動。そして、4300と3000で7300の超打点攻撃を殴っていく。この動き強いですね。さあ、まあ、ここでね、しっかりウィドウアンカーで奪っているので、シュライグと、それから屋敷わらしをね、リンク召喚させて、ハリーファイバーを展開させながら、ハリーファイバーでエフェクトベーラーを持ってきて、で、ここでね、持ってきたのはリンク3のカード、トロエミア、ユニコーンかな、トロエミアユニコーンを展開します。
まあ、これもしっかり相手の中に戻らないようにするっていうのがすごいポイントですからね。さあ、マルチロールの効果を発動する。で、ここでね、DD クローで、ウィドウアンカーが鬱陶しいから除外してくるんですけど、この時点で墓地にウィドウアンカー2枚あるので、もう1枚のウィドウアンカーはセットできます。さあ、最強の心変わりのね、上位互換の最強カードを、ね、入れながら、さあね、ホーネットビット、さっき墓地に置く、早手で墓地に置くとホーネットビットも展開していくと。さあ、ここまでの盤面を築き上げて、で、ここでね、なんか十二獅子の動きを展開していくんです。さあ、まあ、ここでね、ドランシアで、マルチロールを破壊してきて、で、ここでね、もうインチキ、もう本当にトライブリケードとか十二獅子とか、もう小さいことばっかりしてくるんだよね。もうとにかくその、何、リンク召喚し、エクシーズ召喚しまくって、どんどん展開してくる。小さかしいねん。さあ、フェリジットを展開することによって、このケラスを特殊召喚。そして、リンクをね、素材3を展開することによって、アクセスコードトーカー。で、アクセスコードトーカーが5300の火力になるんですが、さあ、この時点で、さっき IP マスカレーナをね、墓地に送ってる。さあ、アクセスコードトーカー効かないんですよね。これが今回のこのね、戦闘機の今までと違うところ、相手の効果では破壊されないっていうことを見逃していたんですよね。これによって相手は大きな敗北のね、一位になるんですが、さあ自分のフィールドにモンスターがね、少ない状態なので、ダイナレスラーパントラトプスを特殊召喚で1600上から殴って1000ダメージで勝ちと。これが戦闘機の最終構築です。さあ、2戦目ね、やっていきたいなと思うんですけども、対戦相手の方がエルドリッチということで、まずはこの呪われしエルドランドの効果によって、デッキからね、ワッケーローをサーチングして、エルドリッチの効果によって、ワッケーローを墓地に送りながらエルドランドをね、墓地に送る。そして呪われしエルドランドを墓地に送れると、コンキスタドローを墓地に送ると。そしてエルドリッチをね、墓地から特殊召喚してくるんですが、ここはしっかりと屋敷わらしで止めていきます。まあ、とにかくその先行ムーブとしては、相手はこのエルドリッチというものをね、特殊召喚したがるので、この黒木もそうだよね。まあ、黒木とかこの辺のカードはしっかりと、うららとかね、それから屋敷わらしで止めていきます。で、ここでね、相手がすごいことっていうのが、このワッケーロとコンキスタドールが墓地に存在してるので、これらを除外することによって、赤木と白木をね、またこう呼んで、このデ、墓地からとかデッキからとか、エルドリッチを蘇生するコンボ、復活させるコンボっていうのを、また持続的にやってこようとしたっていうのが、非常に小賢しいよね。さあ、ターンが回ってくるんですが、さあ、ここで撃つのが豪毒で、貪欲なツモ、通称豪ドン撃っていくんですが、さあ、ここでね、小賢しいな。まあ、しっかり、うららでね、無効にされていくんですが、ただ、こちらには、成金ゴブリンがあるので、まあ、墓地肥やし、プラスね、ドローする術があると。そして、相手は、白木の効果によって、エルドリッチを特殊召喚してくるんですが、小賢しいな。小賢しい、ほんまに。さあ、ここはしっかりと、成金ゴブリンで、無限包囲を加えて、さあ、これ、レイをね、リンク召喚するんですが、これちょっとプレミをしてしまったんですけども、最近までね、この早手がね、直接攻撃できるっていうのが、知らなくてね、プレミをしてしまったんですけど、まあ、それを知らなくてね、めちゃくちゃ今まで連勝してたっていうのは、このデッキがね、いかに強いのかっていうのが、ま、わかると思うんですけども、この効果知らなくてね、めちゃくちゃ今まで連勝してたっていうのがマジで奇跡的だと思うんですけども、さあ、かがりの効果によって、墓地のエンゲージを回収します。まあ、ここら辺の動きは結構獲得なんですけども、さあ、ここでしっかりかがりをリンク召喚させて、雫に変えていきます。まあ、雫を持ってくることによって、まあ、自分のターン終了時にね、戦闘カードを加えることができるんで、ここでね、しかウィドウアンカー。まあ、このエンゲージとウィドウアンカー、この辺持っとけばもう最強なんで、負けることないです。さあ、相手は、まずは合金打ってくるんですけども、さあ、ここはしっかりうららで止めていく。まあ、ツボ系のカードにやっぱね、こういう、まあ、うらら打っていくのが一番気持ちいいですからね。さあ、相手は赤木を打ってくるんですが、まあ、小賢しいね。ここでまあ、上級カード、レベル10の、エルドリッチが2面展開されていくという、まあ、状況がね、見えるんですけども、ただね、やっぱ戦闘機の強いところって、この、雫がもしね、場を離れても、墓地の霊が復活させてくれるんで、耐久力があるよね。まあ、これが戦闘機の強いところですね。はい、ここでワッケーロとコンキスタドルを防いでくる。もう小賢しいな。さあ、ここで、雫が破壊されたので、レイが戻ってくる。まあ、この動き強いですね。で、レイをしかリンク召喚でカイナを持ってくることによって、カイナを残していく。これでまたね、戦闘モンスターをこうやって使い回してくるんで、これかなり強い動きですよね。さあ、アフターバーナー。で、アフターバーナーね、ここ打つことによってエルドリッチを1枚破壊できるんですけども、さあ、ここでね、コンキスタドールとワッケーロのね、2枚刺しを打ってくる。お寿司の馬刺しみたいなことしてくるんですけども、これも小賢しいね。
さあ、さらに、墓地に存在するエルドリキシルの効果も発動してくるという、このインチキ能力。小賢しすぎだろ。さあ、妨害やね。何でも無効カードを不正カードとして展開しながら、ワッケーロプラスコンキスタドールを展開しながら、カイナを破壊し、していく。小賢しすぎるやろ。さあ、エンゲージを発動し、まずはレイを加えていきます。そして、まずはウィドウアンカーでエルドリッチを奪いながら、レイを召喚して、この2つのカードをリンク召喚させることによって、ジークを展開し、でね、相手の邪魔なカード1枚を除外させます。まあ、これがすごい強いですね。さあ、リンク召喚して、ここもね、早手で変えるんですけども、まあ、ここもダイレクトアタックでよかったですね。ちょっと、この直接攻撃できるっていうのをちょ今まで知らなくて、間違ったプレイングをしてたんですが、ここで墓地に送る。で、これシャークキャノンをね、墓地に送ったんですけども、さあ、自分のターン、メインフィーズ2に、雫にね、持ってくることによって、またこれ戦闘カードをターン終了時加えることができる。まあ、この一連の流れやっぱ戦闘機強いですね。ここで最強カード、エリアゼロを加えていきます。もう相手はね、もう伏せカード2枚と手札1枚ということで、できることはほとんど限られています。さあ、ここでね、罠カードを生贄してエルドリッチをね、特殊召喚するんですけど、ここで増獣を発動して、まあ、相手のエルドリッチの特殊召喚であったり、相手の動きをね、しっかり止めていくような、相手にこう、制約をね、制圧力をしっかりなくすような動きをしていくと。まあ、このエルドリッチもね、ほんと小賢しいね。で、これ、メインスリル打ってくるんですけど、メインスリルに関してはレベル10を選択するっていうのが一番いいと思います。まあ、これ前の動画でも言ったんですけども、基本的にエルドリッチを特殊召喚されるってのが一番困るので、レベル10、メインスイル打たれたらレベル10とにかく選択しとけば、まあ、恐れる必要性はないです。エルドリッチが特殊召喚されることはないので、で、ここで確かウララがね、特殊召喚されるっていう、かなり弱い動きに相手はなったんですが、さあ、ウララが特殊召喚されて、さあ、バトルフェーズで雫を破壊するんですが、ここで、墓地に存在するレイの効果によって、またレイが戻ってくる。ただ、ここでね、黄金鏡、トアに輝いて黄金鏡の効果によって、レイの効果を無効にして、これが小賢しかったね。小賢しすぎるやろ。さあ、ここはターンを終了していくんですが、ジークがやっていく。な、ジークの効果にね、戻ってきたカードもあって除外されるんで、さあ、ここでね、マルチロールを、発動して、最強カードエリアゼロを発動し、エリアゼロの効果をね、ツボに当てて展開を見ていくんですが、ただここでね、戦闘カードがなかったので、加えることができなかったと。ただ、マルチロールの効果で発動したので、ウィドウアンカーだけはね、セッティングできると。まあ、ウィドウアンカーさえね、セッティングできれば、相手のエルドに関しても困る必要性はないですからね。さあ、ここで相手はね、攻撃せずにエンドをしてきたんですが、もうこの時点でね、勝ちです。さあ、エリアゼロの効果によって、また3枚のカードをね、見ながら、さあ、ここでもまた引くことはできなかったんですけども、さあ、ウィドウアンカーを使って、エルドリッチを奪いながら注意な。まあ、ここからはね、もう基本的な動きです。アクセスコード展開って言うんですけども、まあ、チューナープラスね、何かしらモンスターでハリファイバー展開して、ハリファイバーとエフェクトベーラーでセレーナまで持ってきて、セレーナの効果によって、セレーナの効果によって、エフェクトベーラーをね、特殊召喚して、そのね、2枚の、セレーナとエフェクトベーラーを持ってして、で、ここでね、一回リンクリボンを挟むっていうのがポイントです。はい。リンクブリを挟むことによって闇属性のカードが墓地に送られるので、これも一つかなり強いですね。さあ、ここでしっかりとリンク召喚することによって、アクセスコードトーカーまで持ってくると。まあ、やっぱりこのアクセスコードトーカーがめちゃくちゃ強くてね、5300の火力で殴れるっていうのはかなり強いですよね。まあ、無限包容もあるしね。さあ、ここでね、マルチロールの効果でシャークキャノン。これもエルドリッチの最強カード。エルドリッチはやっぱりシャークキャノンがめちゃくちゃ恐れたいカードやから、これで墓地蘇生の効果をね、運用させないような状況を作っていきます。さあ、シャークキャノンを発動させながら、エルドリッチを、無効にしていく。これでもうね、相手は何もできません。まあ、エルドリッチに関しては、まあ、シャークキャノンさえね、墓地送ったりして、こう、マルチロールで回収したりすれば、まあ、完全に対策できるので、さあ、これで相手は何もすることができないので、負けると。めちゃくちゃ強いです。はい、ということで、今回は、プラチナ隊で、45連勝を達成した、戦闘機の最終構築。こちらをね、ご紹介したんですけども、まあ、最後にね、デッキをパラパラと、紹介していきたいなと思うんですけども、まあ、この構築のま、前回と違うところっていうのは、まあ、ニビルの採用と、それから IP マスカレーナの採用になるんですが、まあ、今回ニビルはね、クリップにはなかったんですけども、まあ、今の戦闘機は、かなりこのニビルを採用する形っていうのがすごい増えてるなっていう印象が、すごいあって、で、まあ、この、ハヤテっていうカードね、ハヤテっていうカードを2枚にね、抑えるっていう構築が結構多いのかなと思います。
最近では結構そのサクリファイスアニマとかを採用する構築も多いみたいなんですけども、それからですね、このアフターバーナーっていうカードですね。このカードも今までこの2枚採用するっていうのが多かった中で、結構最近はこの1枚のピン、やっぱサーチが結構できるんで、欲しい時に呼べるんで、まあ1枚の採用が結構主流なのかなと思います。まあ2ビル採用1枚、それからまあこのアフターバーナーを1枚の抑える。これが結構大きな変更点なのかなと思います。まあほとんどね、そのデッキの構築に関してはいろんな方挙げてる中で、ある程度形は決まってる中で、2ビルを採用するっていうのは結構今のね、環境で、重要なことなのかなと思います。それからまあ、一戦目でこう見た通り、この IP マスカレーナを採用することによって、この、まあ、ミラー戦の多分戦闘機に対しても、この相手の効果によってね、相手の効果で破壊されないっていうのはすごい強いし、まあ相手のターンにリンク召喚することによって、まあ相手のそのカードの効果をこう避けながらリンク召喚のアクセスコード等間を持ってきたり、まあかなりこう強い動きをすることができるんですよね。まあそれからトロミアユニコーンなんか展開して、相手のカードバウンスするとかね、まあ、IP マスカレーナ1枚採用するだけでかなりこう、対応力が変わってくるので、まあ非常にこう多くのデッキに対応できるようになったら、まあ2ビルを入れたっていうのはかなり今回、でかいのかなと思います。まあこれが本当に戦闘機の最終構築だと思います。いろんなまあデッキ内紹介してるんですけども、まあ現状最強です。はい。もう完璧な構築なんで、まあ戦闘機を作る中で一番強い構築をね、知りたいとか、一番強い構築を作りたいんだっていう人はこのデッキを目標に最終案まで持っていければね、いいのかなと思います。ということで、今回はね、2試合というちょっと短い動画になっちゃったかもしれないんですけども、最後までね、ご視聴いただきありがとうございました。ということで、この動画ね、参考になったよって思った方はですね、チャンネル登録と、あと高評価ね、よかったらお願いします。ということで、失礼します。